こんにちは。ペガス八千代中金子です。今日のニュースを、子供関係のニュースをピックアップしてお送りしてます。今日はこちら。子連れ喫煙禁止、店利用者に罰則をっていう兵庫での、検討委員会が、提言と、はい、そんなニュースが。とですね、未成年者や、妊婦さんを、受動喫煙から守るためということで、ですね、兵庫県の有識者失礼しました検討委員会がということで、喫煙できる飲食店などに子供を連れていくことや公園での喫煙などに罰則を設けるようにということで、県知事に提言したっていう、はい、ちょっとこの提言に、沿って、条例を改正して来年の2月に議会で改正を目指すっていうような話でした。ね、はい、最近身の回りではあまりないですけれども、私の喫煙もね、はい、でもやっぱ子供っていうことでいうと、親御さん次第のところあったりすると思うので、数親御さんだとするといろんな関係あるかもしれないので、はい、ぜひね、子供の環境を整えてっていうことではいいかなと思いました。はい、今日のニュース以上です。子連れ、喫煙禁止ということでの話でした。はい、ありがとうございます。